どうも、ボブ夫婦です。今日やっていくのはこちら、チーズフォンデュカップヌードルですね。味がね、ガーリックチーズフォンデュ味で、今回なんでねこれ買ってきたかっていうと、なんかカップヌードル今後に期待みたいな記事をねなんか見ちゃって、でこの味がねなんか今期待してるカップヌードルファンが多いみたいな感じで書いてたんで、ちょっとこれ食べてって思ったんでこれ買ってきました。チーズフォンデュさ、絶対にもう美味しいって分かってるんで、今回あの麺だけじゃなくてね、チーズフォンデュに合うであろう食パンをね購入してきたんで、食パンを普通に焼いて食べるんじゃなくって、あの僕のですね動画では結構ホットサンドメーカーというもの、こういったものを使ってですねなんか料理をしていることが多いんですけど、これを使って今回このチーズフォンデュの中身をパンに挟んで焼いていっちゃいたいと思います。でせっかくだね、半分ずつで、ね、パンに挟んで焼くのとナチュラルに食べるのをやってみたいと思います。ではまずねこちら作っていっちゃいます。もう作り方は皆さんご存知、きっとお湯を入れるだけでしょう。いきますよ。なんかここに2個あるのあるな。わ、大したもんじゃねえ。うわ、やったやったよ。ほれ、ここまでなのに。やったよ。まあいっか。お湯入れていきましょう。今のカップラーメンこうなってんの、この2つになってんの、こことここ。いいね、開かないから。待つ。絶対うまい。3分経過。おいしそう。じゃあちょいとナチュラルにいただきます。うわあ、すげえチーズだ。めっちゃチーズ。いただきます。うまっ。うん、チーズのとこいった。うめえ。完璧です。これは絶対パンに合う。やっていこう。まず油をね敷いとかなきゃいけないです。やばいやばい。おーおー、セーフ。ナイスナイス。キッチンペーパーかなんかでねこう伸ばしちゃってください。入念に塗っとかないとめっちゃくっつく。それではこちらにパンをセット。ほんで麺をセットする。絶対うまいもんなこれは。わっ、挟みきれなくなったらいただこう普通に。もちろんスープもかけた方がうまいに決まってる。オッケー、こんだけかけたら十分。ほんでのせる、パンをねのせる。うわ、こぼれた。なんならここにもちょっとかけちゃう。味が出るか。はい、こいつを挟む。すいませんね手が。いけいけ。すごい汁出た。こんな感じで挟めましたよと。いいよと。火つけるよ。めっちゃ汁こぼれた。ごめんなさい、汚くて。いくよ。びっくり。どうした？オッケー。
この火がね、強いとパンが燃えちゃうので、中火で。はい、できました。開けていきます。うわ、麺が、うわー、おっこ、うまそう、うまそう。オッケーオッケー。おお、いいね。おお、なんか美味しそうに見えづらいけど、いいでしょ。サクカリッカリなのよ。うん、超洋風な焼きそばカルボナーラってうまい。うん、コーンポタージュとかね、ポタージュ系のチーズフォンデュとかにカリッカリのパンとか入れたい人とか、ポテトのカリッカリなやつとか入ってるのが好きな人は絶対美味しいと思う。はい、ということで美味しくいただきました。チーズフォンデュ味のカップヌードル、美味しかったです。パンに挟むとね、もちろん美味しかったんですけども、あのナチュラルもすごく美味しいので、なんか普通に食べたいなって思った人はぜひご購入の方してみたらよろしいんじゃないでしょうか。チーズが好きな人は間違いなく美味しいし、ポタージュ系とかが好きな人ももちろん大好きだと思います。パンに挟んでやるやり方はね、真似したい人はぜひやってみてください。キャンプとかだったら汁がこぼれてもそんなに気にならない人は気にならないと思うので、汁多めがおすすめでした。で、汁かけるときは多めなんですけども、パンに挟みたいなって思う人は最初に入れるお湯の量はちょっと少なめの方が味が濃くてうまいかもしれないです。しかも今多分麺ね3分の1ぐらいで食パン2枚で挟めたから、多分ね6人ぐらいで楽しめるかもしれないです。さっきのホットサンドのサイズのあの半分に切っちゃう感じだったら6人ぐらいできっと楽しめます。普通に1杯食べて2枚で挟んで、僕みたいに1人で食べちゃってもいいと思いますし、女性の方とかと食べるときはなんか一個ずつこう分け合ったら朝食の方とかいいんじゃないでしょうか。では今回もご覧いただいてありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。じゃあね。